誤解しているエアコンの節電方法第2位は室外機をカバー等で覆ってしまって直接日光に当てないこと。これ半分正解半分間違ってるんですけど、直接日光に当てないっていうことは正解なので、できるだけ当たらないところに置くとか、屋根をつけるっていうのは非常にいいんですけど、全体を覆ってしまうとですね、室外機もですね、室内の温度を外に吐き出してますから、ちゃんと熱交換ができるように風がちゃんと行きやすいようにしないといけないので、木で覆ったりとかね、いろいろカバーで全体を覆っちゃうと逆効果になってしまいますよということ。これ結構やってる方いますからね、注意してみてください。